はい、皆さんこんにちは。プロダクトボイスの進行を務めます大和道の JK です。そして大和道代表夏目です。大和道材木座店長の前原です。今日はですね、大和道プロダクトボイスで新製品アクティブプルオーバーの使用感想を交えて製品の特徴をお話ししていきます。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。今回から、初参加となりますけども、はい、本当によろしくお願いします。よろしくね。お願いします。はい、ではですね、まず、製品説明をしていきたいなと思うんですけども、今回アクティブプルオーバーはですね、汗処理に優れており、ベースレイヤーとして使えるほか、軽量なインサレーション、保温着としても活躍します。で、行動中も停滞中も使える保温コード着としてオールシーズン活躍します。では早速なんですけども、夏目さん、アクティブプルオーバーを、開発したきっかけ、それを教えてください。なんか生地1枚で、ずっと傷つけられるような、ベースレイヤーの保温コード着を作りたいと思ってたんだよね。それで、数年かけていろんな生地素材を、いろんなところから集めてきてはテストしてきたんだけど、長いテストの中で自分の中で気持ちいいなんかこう保温性とか通気性というのが見えてきて、なんかそれが今回のアクティブプローバーになりました。なるほど。やっぱその通気と保温っていうところ、ここってすごい相対的なところなんですけども、やっぱり行動機としてこのバランスっていうのは本当に重要だなと僕自身も思います。で、そこで、さらに質問なんですけども、大和道はこれまでポーラテックアルファダイレクト、これを使ってこの素材使ってあらゆる製品、本当ここ数年でたくさん生まれてきたかなと思うんですけども、今回はなぜプリマロフトアクティブを使ったのかっていうところ、ここを、教えてください。なんかアルファダイレクトってすごい面白い素材で、すごく通気するんだけど、すごく暖かい、だから使い方によってはね、すごく面白い製品が作れるから、いろんな道具として出してきたんだけど、生地1枚で着てずっと着続けられるようなベースレイヤーで使うとやっぱりちょっと寒すぎるなと思って、だったらもう少しやっぱ通気を落として、なんか保温性のバランスが良くてという方が、使い勝手がいい、レイヤリングの工夫でもうずっと着続けられるし使い続けられる。でそれが今回のプリマロフトアクティブの 100g の目付けの生地だったんだよね。これがすごく僕にとってはいいバランスだなと思った。70g でもなく 120g でもなく 100g っていうところ、それがいいなと思った。なるほど、ありがとうございます。はい、じゃあちょっとこうアクティブプルオーバーなんですけども、どんな風に使うのかっていうところ、これってまずそのベースレイヤーなのか、でちょっとやっぱ少しお話聞くとミドルレイヤーなのかっていうところ、ちょっとそこの住み分けっていうところを教えていただけますか。フリースってミドルレイヤーって思う人多いと思うんだけど、これは基本ベースレイヤーです。もうベースレイヤーとしてもうガシガシずっと着続けてほしいなと思ってます。でも夏だとちょっと暑いから、なんかベースレイヤーとしてはねちょっと暑くて着れないかもしれない。でもすごく軽いから、もう軽量のインスタレーション保温着として持ってっても十分使えるし、その場合はね早朝とか夕暮れとか、少し肌寒い時にはね着れるし、ミドルレイヤーとしての使い勝手は僕はいいと思う。なるほど。前原店長的にはどうですか。はい、僕はこれ実際に10月の八ヶ岳前山重曹で使ったんですけど、レイヤリングこんな感じですね。本当にもうそのまんまこのまんまのレイヤリングでいって、ショーツでいって、で上はアクティブプルオーバーの下に 100% メリノライトっていうのを着てて、気温帯でいうと、マイナスからプラスだと15度、で結構幅が広かったんですけど、僕は行動中もずっとこれ着てて、本当にずっと着てられるなっていうのと、テント場では保温着としてもずっと着てられてっていうので、本当にこうレイヤリング変えずに、このままずっと行ってたんですけど、雨風とかあった時、天候が変わった時とかは UL オールウェザーシリーズとかと組み合わせることで、幅広いシチュエーションで使える製品だなと思いましたね。だよね。そうですね。はい。でやっぱりちょっとこういろいろ組み合わせっていうところももちろんあると思うんですけども、アクティブプルオーバー、これもし1枚で素肌で着るってなったりとかした時、それってこう汗処理とか、そのなんか肌心地、なんかその肌との接触の部分とかって、そんなところってどんな感じですか。はい、僕実際これ1枚で着たんですけど、起毛系の生地ふわふわしてるんで、実際こう肌に当たってるとかすごい気持ちいい、で、あと汗かいたとしても、生地がこう汗を吸ってくれて、さらにそれをすごい蒸発も早いんで、なんか汗冷えっていう感じがもうほぼしなかったっていうのが、僕が着てた感想で、
ただ一方でなんか冬だとかだと、外が乾燥してるんで、なんか肌がこうカサカサする感じっていうのはその時あって、なんかそこと比較するとメリノウールっていうのは常にしっとりした着心地っていうのがあるので、その点はメリノウールの方が分配があるのかなっていうのは感じましたね。そうだよね。僕もなんかこの前、雪の八ヶ岳行ってきて、素肌にアクティブプローバー着てテストしてきたんだけど、もうハイクアップしてるとやっぱりどうしても汗かくから、こう汗がね溜まってくんだよね。でそれがこう換気しないジャケットを上に着てたから、もうアクティブプローバーがもう汗でぐちゃぐちゃになって、正直ねちょっと不快だった。でその時はメリノール着てこればよかったなって思ったんだけど、でもアクティブプローバーすごいのが、ちょっとビットジップをキュッとね開けただけで、もうみるみる乾いていって、あっという間にもう換気されて、気持ちよくなったんだよね。通気性あるってことはやっぱ速乾性も高いって感じですかね。いやすごい高い。でも、普段使うなら、僕はアクティブプローバーの下に DF とか、なんかメリノール1枚挟むかなとは思う。やっぱちょっとこれまで着慣れてるっていうこともあったりとかしますからね。はい、ありがとうございます。でちょっとやっぱここは一つ聞いておきたいなって思ったところがあるんですけども、大和道は、本当これまでずっとこうメリノウールの製品出されてきてて、その 100% メリノフーディーがあると思うんですけども、こことちょっとやっぱ少し似通ってるのかなって思ったんですけど、そことはちょっとどんな差別化が考えられますかね。やっぱメリノールがすごい好きでいろいろと出してきたんだけど、なんかメリノールって機能性でちょっと割り切れない快適さというか、気持ちよさがあるかなと思ってる。なんか天然のエアコンっていうのも言われてるしね、なんかこう着て行動してると、いつもなんかこう体温とか、汗とかいろんなものを調節して、なんかすごく快適なね、環境を作ってくれるんだよね。なるほど。確かにそうですね。一方でアクティブプローバーっていうのはやっぱり軽量っていうのがあって、あとは保温性っていうのもあるんで、なんかスペック的にはそっちの方が高くは感じるんですけど、夏目さんのおっしゃる通り、やっぱりメリノールっていうのは着たからこそ分かる魅力っていうのはやっぱあるのかなっていうのは感じますね。なるほどですね。ちなみにそこのその重量差っていうところ、これもやっぱ気になるところと思うんですけども、その 100% メリノフーディーとアクティブプローバー、これってどれぐらいの差があるんですか。約半分なんだよね。半分。とはいえ、なんか僕よく布団とかって結構こう僕重い布団好きなんですけど、あれってなんかこうなんですか、布団がかかってる感じがあってすごい安心感があるんですけど、なんかそれは 100% メリノプローバーとかフーディーはなんか同じ感じがしてて、なんかこうちょっとこう重量はアクティブプローバーよりあるかもしれないですけど、やっぱり着てるその安心感とか、あと一方でその消臭性の話とかで、なんかメリットはやっぱそっちも両方あるのかなっていうのは感じますね。でも重たい布団と比べるなよ。いや個人の意見としては本当ね、やっぱそこってこうね、重さだけで測れないところとかももちろんありつつなんですけども、やっぱりその重量がね、僕らウルトラ、UL ハイカーとしては、そこやっぱ重量半分になるっていうのはすごくでかいところだなと、思います。ありがとうございます。予備の保温コード着で持っていくなら、アクティブプローバーをおすすめするかな。なるほどですね。はい。ちなみになんですけども、やっぱこうアルファのところとも差別化聞きたいなと思うんですね。で、ライトアルファベストジャケットとかアルファアノラックっていうのもあると思うんですけども、そちらとのその差別化はどんな感じなんですか。なんかその2つの製品はやっぱりジャケットタイプのミドルレイヤーだから、根本的にやっぱ違うかなと思ってる。アクティブプローバーはやっぱベースレイヤーとして作ってるので、この上にね、もしかしたらアノラックとかライトアルファベストジャケットを着ることもあるかもしれないし、で2つの製品は表地があるから、そこで防風性とか通気もコントロールしているので、1枚でずっと行動し続けることができるけど、アクティブプローバーは何らかレイヤリング工夫も必要かなと思ってます。実際に僕2月の宝山山で、雪山で一番上にこれを着て稜線出たんですけど、やっぱり風が吹かれると寒くて、なんかレイヤリングっていうのはすごい大事で、UL シャツとかオールウェザーシリーズと組み合わせたりすることで、すごい使いやすくなるのかなっていうのは感じましたね。なるほど。防風性やっぱ担保することで、中の保温性がしっかり生かされるってことですね。ありがとうございます。でちょっと最後にここはやっぱ聞いておきたいなと思ったんですけども、生地の強度について、
はい、お聞きしたいなと思ってます。やっぱりね、大和道の製品使われている人たちで、やっぱこうアルファでの抜けとか少し気にされたりとかする方たちもやっぱいらっしゃったなと思うんですけども、今回のプリマロフトアクティブはどうですかね。はい、起毛系の生地の特徴すでにご存知の方も多いとは思うんですけど、バックパックが擦れる場所であったりとか、そういう場所に関してはちょっと生地が潰れたりとか、あと毛抜けっていうのが起きるのかなっていうのは感じてますね。アクティブプローバーに限らず、アルファダイレクトであったりとか、他のフリース製品も、洗濯を続けていくだけでも繊維が抜けて、少しずつ、どうしても痩せてくるかなと思います。なるほど。ちょっとそこはやっぱり経年変化というか、使っていく中でやっぱどうしても味っていうものが出てきますね。はい。では今回ですね、アクティブプルオーバー、ベースレイヤーとして素肌で着たり、下にメリノウールを重ね着したり、停滞時の保温着として、使えて、本当レイヤリングの工夫でオールシーズン、活躍する、道具だなっていうところ、これがイメージできました。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ夏目さん、今回はちょっと話のところ聞いているとやっぱアクティブプルオーバーに対しての愛がすごいなと思ったので最後ちょっと愛ある一言お願いします。最高です。シンプル。はい。ありがとうございます。はい。では、皆さんですね、アクティブプルオーバーの使い方、そういったところですね、さらに詳しく知りたい方に関しては、概要欄よりですね、製品ページに、お進みください。はい。では皆さん最後までご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。